どうも皆さんこんにちは。簡単ウクレレ教室ガズレレのガズでございます。本日はお知らせです。毎月、このぐらいになるときとご案内させていただいております。ガズのわがままウクレレとかガズモデルとかこの G ラボとガズレレが、リリースしているガズのウクレレたちの事前予約注文と販売が再開されます。その日時はこちらです。ドン、2021年11月23日お昼ちょうどにガズレレ公式ホームページ、ここにリンク貼っときますけど、こちらの G ラブのページにてですね、予約注文と再販売再開です。はい、今ダーッとこう出てます。一番上にあるガズの初めてウクレレという、ウクレレはリーズナブルで、初心者様におすすめ。あと、プレゼントにも最適というガズレレの一番ね、こうリーズナブルなモデルなんですけど、こちらに関しては即発送になります。で、そのより下にあるモデルに関しましては、予約注文となります。ベトナムで、ロックダウンが解除されたベトナムで、ウクレレビルダーモジャ君がもう誠心誠意チーム全体で、手作りハンドメイドオールタンバンの材木にこだわって、作っております。こちら予約注文です。でですね、この今使っているこのガズがよく使っているこのガズモデルに関しては、最近一番新しい、出版されているウクレレマガジンにもね、ちょっと記事みたいな広告になって出てますので、ちょっとウクレレマガジンもぜひ見てみてくださいね。すごくこれこだわりが詰まっている一本でございます。そして、こういうふうに今並んでいるこのラインナップの詳しい解説なんですけど、以前撮ったものをこの後貼り付けておきますので、興味ある方ぜひともこの後引っ付けてる動画見といてください。はい、11月23日お昼ちょうどガズレレ公式ホームページにて予約受付と販売が再開されるというお知らせでした。それではこのねウクレレのご案内、はい、この後引っ付けておきます。ご覧になってください。ちょっと全体のラインナップご紹介していきましょう。まずはですね、こちらガズの初めてウクレレ初心者様にも本当に最もおすすめの初めての一本にもいいし、これでウクレレ始めてよっていうね、プレゼントにも最適という、これリーズナブルでとってもいいウクレレ。これが、これは販売再開です。これ注文いただいたら2、3日、2、3日、2日中にはこう発送されるというものなんですけど、あとね、これから言うね、このガズの、わがままウクレレシリーズとか薄レレっていうのはちょっと事前予約注文販売になっちゃうんですね。いつもお知らせした通り。これいろいろあるんですよ。まずは、ガズの、わがままウクレレからいきましょう。わがままウクレレ、はい、これわがままウクレレって通常のボディの厚さで、このウクレレはコンサートサイズですけど、これソプラノサイズとコンサートサイズと、あとテナーサイズが仲間入りしております。テナーサイズのウクレレ前回からね、仲間入りしてるんですけど、このガズのわがままウクレレの特徴は、まずピックアップがついてるかついてないかを選べますということと、あとはね、フレットの数が選べるんですよ。7フレットモデルとか12フレットモデル。コンサートだったら16フレットだったっけ ?15 フレット。ちょっとホームページ確認してください。とにかくいろんなものを選べる。で、選べるのはいいんだけど、ちょっと私どうやって選んでいいかわかんないよという方もいらっしゃるんで、その方のために私がここにリンク貼っておきます。ここでですね、どんなことが選べるか私が解説してますんで、ガズのわがままウクレレのことと、あとそうだ、これも今一緒に言えばよかったな。はい、これ。同じウクレレに見えますけど、ボディの厚さが薄いでしょ。これ、薄レレという G ラボのね、もう本当に力を入れてるやつで、ボディの、厚さが薄いから、案外慣れが悪いように思うんですけど、そんなことなくても、めちゃくちゃデッカウトをする、すごくいいウクレレなんですね。これ、ガズのわがままウクレレと薄レレは、ほぼ、オーダーの仕方一緒なんですよ。ピックアップがあるとかないとか、フレットの、この数が、ほら、ここ見ても全然違うでしょ。ほら、こっちのテナーサイズですけどね、こんなのある。大きさが、ソプラノコンサートとテナーから選べて、フレットのサイズがピックアップありです。これ薄レレも、わがままウクレレも両方選べます。はい、それ、さっきのところで選び方見てください。あとそれとですね、最近ガズレレが使っている、あ、ここにこれちっちゃいソプラノサイズの薄レレがあります。これも一応写しておきましょう。だから大きさがさ、これ全然違うんだよね。今ちょうどテナーとコンサートとソプラノがあるんで、こう3兄弟みたいになって、こんなに大きさ違うんですよ。面白いですね。ということでございます。はい。そして、いつも最近ガズが使ってる、もうめちゃくちゃいいウクレレ。これ、ガズモデルも予約注文再開です。これはもう見てくださいよ。この木目。ものすごいことになってます。いつもこれね、ガズレレの YouTube 最近これで撮ってるんで、もうお馴染みだと思うんですけど、これはもうね、超一級品ですよ。こちらの方もホームページに明日出ますんでね、じっくりご覧になってちょっとご検討ください。そしてこのね、ガズモデルも選べるんだ、これボディの厚さとか。盛りだくさん。それとですね、あと、セミオーダーウクレレっていうのがあります。セミオーダーウクレレっていうのは僕一本も持ってなくて、皆さんのお手元に届くやつ。皆さんのそれぞれがいいなと思うのを選んでいただいて、その人だけの一本をこう組み込んでいくセミオーダーですね。それも明日予約注文です。カラーバリエーションも見てください。
こんな感じでいろんなカラーがありますよ。こういうのも選んでいただいたり、それこそ、ポジションマップの形とかいろいろ選べるようになってます。その辺のこともね、ちょっとここに動画貼っときましょう。リンク貼っときます。この辺でセミオーダーのこともちょっと見てもらうとね、もじゃくん一生懸命こう、解説してるんで見ていただければと思います。はい、いかがだったでしょうか。もうガズのウクレレの希望、今盛りだくさんでございます。皆さんお好みの一時代に、愛着のあるパートナーに、なっていただけるといいかなというふうに思うんですけれども、よろしくお願いします。最後にもう一度確認。11月23日2021年の、祭日のお昼ちょうどに、ガズのウクレレたち予約注文と販売が再開されるというお知らせでございました。ガズレレとGラボがこだわりまくったこのウクレレたち、ぜひとも皆さんチェックの方よろしくお願いします。スマホとかタブレット持っている方、これ入ってますか？ガズレレでリリースしているアプリがあるんです。ガズレシピというアプリ、これがめちゃくちゃ便利な、楽譜が見られるサイトなんですけど、すっごい見やすい楽譜で、簡単バージョンとかっこいいバージョン、両方の表記があって、あとメトロノーム機能とか、あとね、画面が自動スクロールしたりとか、すごく多機能な、アプリになってるんですよ。これにですね、新たな楽曲が40曲追加されましたよというお知らせでございます。今、すぐにですね、皆さん、スマホとかタブレットにこのガズレシピ、検索していただいて、インストールお願いいたします。これ楽しいアプリになってます。無料版ですけど、中でいろいろ有料の楽譜を変えたりすることになってます。無料版がありますんでね、ひとまずはダウンロードとかインストールをお願いします。そして、この、アプリで使用している楽譜がなんと、本当の本にもなっております。リアルな本ですよ。これはガズレレが出版している本でございまして、この後紹介するリットミュージックの本とはちょっと違うやつで、こっちはかっこいいバージョンのね、さっきも言ったけど、ガズレシピっていうのは簡単版とかっこいいバージョンで両方の表記があるっていうところがちょっと特徴的でございます。これはですね、もう大絶賛、Amazon でご購入いただけるような状態になってますので、ちょっと Amazon 内でガズレシピと検索してみてください。そしてガズレレではですね、日本の最大の楽譜出版会社、リットミュージック社さんより、こういうね、楽譜、簡単楽譜の、出版をしております。今4冊出てるんですけど、これがものすごいベストセラーになってまして、ありがとうございます。この4冊で累計16万部を超える、すごくヒット商品になってるんですけど、やっぱり簡単でとにかくわかりやすいっていうのが特徴です。この本はですね、もう大型書店さんとか楽器店さん、もちろんインターネット書店さん、Amazon とか楽天ブックスさんとかも置いてあります。これは本当におすすめですね。初心者さんはまずはこれを、ゲットして練習していただくのがいいと思います。その他にガズレレではいろんなグッズもリリースしてます。このストラップとかキャップはハニーさんのハンドメイトだったり、これについてる水引きなんですけど、これ私の両親が水引き歴も50年以上と思って大ベテランが作って手作りものだとか、まあいろいろそういうこともあったりとか、このガズレレのホームページ見ていただくと大体のことわかると思うんですけど、とにかくいろんなことやっております。このウクレレもね、毎月後半にね、予約注文とか受け付けて、またそれもね、YouTube でもアナウンスしてますけど、とにかく山盛りガズレレのホームページをご覧になってください。さあ皆さん楽しく音楽やっていきましょう。音楽って聞くのもいいけど、やる方がもっと最高。ガズレレ YouTube チャンネルと、最近ではね、鍵盤楽器、ピアノでもガズレレのやり方でやったらものすごく面白いよっていうね、ガズピアノという、YouTube チャンネルも始めてます。こっちもめちゃくちゃ簡単でめっちゃ面白いんで、これもね、ガズピアノぜひ、探してみてください。楽しく音楽やろう。それじゃあ皆さん、さよなら。